本日はこちらパナソニックの NV-BS900 ということで、スーパーブックオフで購入したデッキになりまして、まあ、比較的安くで購入できています。まあ、当時バブルデッキ、非常にですね高機能な VHS、SVHS デッキで憧れだったんですけど、家に実は1台ありまして、もう1台購入したということで、まあ、2台これをですね運用していこうかなと思っています。今からちょっと紹介の方をしていきます。まあ、当然ジャンクになりますんで、まあ、その辺のジャンク理由とか、まあ、その辺紹介して、進めていきます。それでは、早速いきます。ガオが生まれたベリベリベリガオガオガオ。はい、こちらの方がですね、パナソニックの、ロックガオになります。なかなかですねゴージャスなんですね、こちら。すごいこう大きいんですけど、非常にゴージャスな、デッキになっていて、まあ、当然大きいから動きもスムーズ滑らかな動きをしてくれるんで、私は個人的にはもうすごい気に入ってるデッキです。こちらですね、パナソニック NV-BS900 21年12月25日あ、クリスマスですねこれ。本体あ、本体のみ通電可能というチェックになってます。で、映像音声出力できませんでした。VHS 出し入れ、再生早送り巻き戻しの音は聞こえましたということで、1000円で、売られていました。で、付属品としては説明書、電源、これがちょっとついていたと。あれ？あったかな？説明書どっか行ったかもしれないですけど、一応説明書が、説明書ついてないわ。適当なこと言ってますね。電源だけついていたということになります。で、1000円だったんで、もうこれは絶対買うべきだと、レジに行って購入した商品になります。タイミングが良かったのかちょっとわかりませんが、誰も買ってなかったですね。と置き場所に困るからみんな買わないかもしれないですけど、もう私はもう即買いしました。ということで、こちらの方をですね、今から、簡単に全体の機能とか紹介していきたいなと思います。で、ちょっとその前にお茶を今から飲んでいこうかなと思います。いただきます。ごちそうさまでした。こちらですね、録画を当時ですねすごい CM で宣伝してたんです、テレビの画王とか、こちらのはビデオの録画王、なんか画王シリーズっていうのがあって、当時津川雅彦さんが CM してたと思うんですけど、バルセロナオリンピックのこの仕様ですね。1992年オリンピックゲームス、まあ、その時ぐらいに出た、デッキになっています。前面パネルがバカ開くんですよ、表示パネルで。で、ここ電源とか取り出しとか、まあ、基本機能が、備わっています。色合いとかカラーレベルとかレンタルシャープソフトみたいな、そういう、まあ、画質の調整ができるようになっています。で、こんな感じでさらに細かい情報がここで設定できると、録画のプログラムであるとかチャンネルの設定とかビデオ編集とかもできるんですね。アフレコインサートとかやったことないですけど、シネマサウンド、まあ、風カットみたいな、そういうのなんかノイズカットするんですかね、まあ、そんな機能とか、まあ、非常にですね細かいことができるようになってます。音声の録音レベル、音声入力した内容の録音レベルをですね調整したりとかですね、ビデオデッキとは思えないカセットテープ並みの機能がついているのでね、非常にいい音でビデオが見れました。で、早送り巻き戻しも非常にですねスムーズな動きで、もう物によってはガチャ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 音がするようなデッキもあれば。まあ、これはですね、早送りしても、もうスーッと、スン、スン、みたいな、再生してくれたりするので、まあ、私は個人的には好きでしたね。はい。ちょっと重たいんですけど、あ、そう。まだあるんですよ、これ。ここ。あれ？開かへん。あ、ちょっと、開かへんわ。ここ開くんですけど、なぜか開かないですね。ここ何かって言ったら、まあビデオの入力端子とかさせるようになっていて、ここ入力か出力、どちらかスイッチで、
切り替えすることもできるようになっていて、非常に重宝したあの前面の入力パネルでした。出力にすることもできるし、入力にすることもできるし、うん、非常にここは私はよく使ってましたね。非常にゴージャス、まあ重たいんですけど、ちょっと裏面を見ていきます。これのいいところは、映像と音声がこれ分離しているんですよ。ノイズ対策であるとか、まあそういう設計がきっちりできているデッキで、当時それも歌い文句にあったような気するんですけど、分離されているっていうのが非常に売りだったと思います。こちらの方が S 映像入力とか出力で、映像入力出力通常のっていうのがあります。システムコントロールで、アンテナ切り替え、これなんやろ、これなんやろ、ちょっとわかんないですけど、編集って書いてます。これちょっと使ったことない感じです。 BS 入力とか、そういう切り替えができるようになっていて、でこの辺があの、BS 関連のデコーダーとか、まあそういったものをつなげるようになっています。電源取ることもできるんですね。こっちが音声入力出力と、まあそんな感じのものになっていて、ここが、通常のアナログのアンテナですねになります。でこれはメイドインジャパンかな、ちょっとそこはわからないですが、多分メイドインジャパンじゃないかなと思うんですけどね。まあそんな感じになってます。非常にゴージャスで、横のこのサイドパネルみたいなのもついてますし、あの非常にですね、横の当時憧れだったんですね、このサイドパネルって。なんか非常に重厚感が出て、なんか高級志向になるんですね、サイドパネルがあると。でここがサイドウッドとかだったらもっと高級志向で、うん、なんか高級感溢れてくるんですよ。まあこれはそこまでないですけど、プラスチックなんですけど、まあそれでもですね、サイドがあるだけでも全然高級感が、漂ったデッキになっています。こちらの方は映像音声出力できませんでしたっていうのが、まあ、ジャンクになっていますと。で、VHS の出し入れとかそういう動作音はちゃんとしてましたよということで、私はそこで思ったんです。おそらく音声とかその辺が出なかったっていう原因はここにあると思うんですね。これ見えますかね、ちょっとすいません、あの汚いですけど、この入力端子とかのここなんかザラザラなんですよね。だからこれなんか被膜を帯びてしまっていて、おそらくたまたま刺した線が導通できていなかっただけじゃないかなと思っています。なので映像も映らないで、音声も同じくザラザラなので導通していなくて、たまたま映像も音声も全部導通しなかったんじゃないかなというのが、これの映らなかった原因じゃないかなと思います。で動作音はちゃんとしていたってことは、おそらくメカはちゃんと動いていて、おそらくここの接点の問題だけかなということで、接点の問題だけであれば非常にラッキーだなというところを考慮して今回買ってますんで、まあ、その辺ですね、まあ、今からちょっと動作テストの方をして、どんな感じなのかっていうのを見ていこうかなと思います。まあ普通にですね、ポンと刺して、まあ一旦まず、動画を出してみて、ハードオフと同じ現象になるかどうか見て、映していこうかなと思います。で、今から、通電を刺していきたいと思います。で、通電して、まずテープを入れていきます。なんか今動きがおかしかった。暗いなぁ、映ってますね、時計。じゃあ電源入れます。電源オン。あ、はい、いい感じでライン1 L1 じゃあデスマシーン、これを、入れてテストしていきたいと思います。アレクサ、テレビつけて。わかりません、ごめんなさい。こんな感じですね、ちゃんと画面の方出てます。で右下の方にですね、時計のマークが出てまして、設定されていない、ところはですね、こちらのパネルの時計と全く、同期が取れています。はい、それでは一旦入れていきます。
はい、再生。お、確かに、あ、もう一回いきます。キュイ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 って言ってますね。あ、でも音はしますよね。うん、音は出てる。で、キュイキュイキュイって言って停止するということなんで、画が映らないですね。うん、だからちょっとあのハードオフの店員さんの内容とはちょっと違うかなと思いますね。映像音声出力ができませんでしたということなので、ちょっとですね、内容は違うかなと。再生、早送り、巻き戻しの音は聞こえますね。ちょっと一回早送りしてみます。高速巻き戻しとか早送りできる機械になってますなんか、うん、ちょっと動きがなんかおかしいような気がするな。うん、ちょっとなんか変ですね。で、高速巻き戻しいきます。もうちょっと早いような気するんですけど、なんか変ですよね。なんかウィーンと遅くなったり、ウィーンみたいな、なんかちょっとどう巻き戻しの状態がちょっと不安定と言いますか、うん、なんか微妙ですね。最後巻き戻しいけますかね。あー、まあまあ一応巻き戻し一応できてる。あれ？なになになに？なんかおかしいわ。もっと本当はスムーズなんですけど、うん、巻き戻しが非常におかしいっていうのと、早送りもおかしい。で、再生は画が出ない。音声出る。まあそんな状況になってますね。なので、一回中の VHS メカの方のクリーニングをして、ほんで治るかどうか見ていこうかなと思います。多分ヘッドだけで治るような気もしますし、グリスアップはちょっとする必要あるかなと思います。で、このバブルデッキは非常に内部が複雑なような気がしていて、ちょっとその辺ですね、開けながらどんな感じかっていうのをちょっと見ていきたいと思います。早送りしたら映ってるんですよ。で、再生なると、なんか微妙な感じ。ちょっとトラッキングがここのチャンネルのプラスマイナスなんですけど、これをちょっとやってみます。トラッキングではないかな。トラッキングではやっぱ無理ですね。おそらくヘッドの汚れかなっていうところと、回転軸がどうもなんかキュイキュイってか言ってますね。とはいえ、早送りなんかボタンが非常に効きが、ボタンの効きが非常に悪いですね。え、なんで、あれ、ボタン効かへん、ボタンが接触が、あらー、電源だけはちゃんと効くんですね。これなんやろう、全然動かなくなったんですけど、今動きますね。まあこの辺もちょっと中開けて設定復活台をやる必要があるかなっていう気もするんですけど、どうしようかな。かなりこれを取って、さらにここ分解してってなったら非常に複雑ですね。でもとりあえずは一旦ですね、早送りするとこうやって映るっていうのが分かるだけでも、うん、非常に良かったかなと思います。なので私が思っていた接点復活剤で治るっていうわけではなかったですね。じゃあ今から開けていきます。こんだけ大きいと、中の部品もですね非常に、
複雑な気候になっているような気がして、ちょっと不安がいっぱいなんですけど、ちょっとやってみます。でこちらの方は横が2箇所、2箇所あります。横を開けていきます。後ろは情けですね。ちょっとまず横から開けていきます。はい、スムーズに開きますね。でちょっと取ってみます。ああ、びっくりしましたね。こんな感じで開けて、さらにあ、ネジありますね。はい、2箇所これもちょっと開けていくと、あと開けやすいですね、きっと。アクセスは案外ですね、後ろがない分そんなに悪くない感じです。まあこちらの方もですね、メンテナンスぐらいしかできないなっていう気がしますので、極力ゴムベルトとかを、使っていない、なんかその機構らしくて、あの劣化がそんなに起こらないらしいんですよ。ギアで、全てこう調整されていて、そのギアがですね、ギアの位相がずれたりするとどうもですねダメになるということが書かれていました。大事に使っていると20年でも持つような、デッキらしいですね。未だにまだ現役で使われている方も結構いるみたいで、結構人気があるデッキになってます。なので私もですねこちら、2代目として、使っていきたいなと、各部屋に置きたいぐらいの VHS の使いやすさなんですよ。だからこちらの方が安くで手に入れられたのは非常に、ありがたいですね。もう即買いでした。開閉の儀を行います。開閉の儀、よいしょ。あ、簡単に開きました。すごいなんかあの機械の匂いって言いますか、すごいなんか独特の基板の匂いがしてきます。こんな感じになってますね。こちら左右に基板が2つありまして、おそらく映像と音声っていうのを分けて多分分離されているんだと思うんですけど、こちらの方もロジックボードがありまして、でここに VHS のメカがあると。見た感じはもう汚れはなさげ。ピンチローラーはね、ちょっとひび割れはしてますね。このピンチローラーを本当は変えないといけないかなっていうところなんですけど、でこの辺にセンサー類ですねがついてますね。まあそんな感じになってますね。この辺ですね、ちょっと今から清掃していこうかなと思います。一番疑わしいヘッドの汚れですね。ヘッドからノイズが出てるんじゃないかなというところと、あとですね、まあこのセンサー周り、これは絶対に綺麗にしとこうかなと思います。消去ヘッドとか、まあこういったところの汚れを落とすのと、ピンチローラーはどうしようかな。替えは多分ないので、サンドペーパーで軽くですね磨いとこうかなと思います。まあそんな感じで、一旦動作テストをして何か改善具合があるかっていうところをちょっと見ていこうかなと思います。ちなみにですね、抗菌綿棒で綿球が大きいって書いてました。綿球が大きいって書いてこんな感じなんですよ。なんかパチンコの玉みたいな感じで結構大きめなんですよね。だからセンサーとかの細かい部分にこれがですね、かゆいところに手が届かないような感じになりますので、こちらで、はい、今日はこちらでエタノールでまずあのセンサーとかそういったところをこれでコスコスやっていくと。おお、ああこんな感じで見えますかね。これ今音声ヘッドをチュッチュッと磨いただけなんですけど、すごいですね。僕の名前も二人合わせて山田、君と僕とで山田。あ、汚っ。うわぁ、めちゃめちゃ汚いですね。すごい汚れてます。これはさすがにメンテナンスが必要でしたね。やっぱりチュッチュッチュッって触るだけで汚れてるんですよね。
ュッチュッチュッてやったらこんな感じですね。もうすごい汚れが取れます。これパーツクリーナーで綺麗にしてもいいかなっていう気がしますね。ショップタオルを使いまして落としていこうかなと。改善するかどうかでやはりあの本気度が変わってくるので、ショップタオルで綺麗にしたりですね、まあそういったちょっと単純作業で、まず見極めようかなと思います。ヘッドの方ですね、クリーニングしていきます。でヘッドのですね中心点に穴がありますので、それめがけてまずかけていくと。これで汚れの方はありますけど、もっと汚れてても良さげかなっていう気がしますね。この状態でどんだけ改善したかっていうのをちょっと見ていきます。デスマシン、はい、ちょっと何なの、なんかあかんあかん、あかんわ、何これ、絡めてなかったですね。あ、今いけましたね。全然改善できてないです。合ってんのかな。ヘッドをですねちょっと負荷かけてみると、ちょっとなんか映るラインないですか。こうやってこの中心点のこの汚れもちょっと落としときます。入らないですね。あ、この、汚いわ。ここもやっぱりすごい汚れ、先っちょ見えますかね、これ先っちょすっごい汚れ、ちゃんと導通できてない。やっぱり全然ダメです。パーツクリーナーをつけていきます。エタノールでヘッドのこの間ですね、これをちょっとつけて汚れを取っておきます。もう一回再生の方していきます。えらいことになってしまいました。ちょっと、あかん、どうなってんねん。よし、あ、テープが切れましたね、ここやばいやばい。治りました30分ぐらい、要しましたね、これ直すの。テープがねちゃんと絡まなくなってきたんですよね。最初そんなことなかったんですけど、あ、これ音なくなる、これ音なくなって、ちょっと画像がどうですかね。ちょっと今話してみますね、話してみます。話したらこんな感じで、一緒か、音はなくなるんですよね。これってもしかして調整なんですかね。お、キーキー言わなくなるラインはあるものの、こんな感じ、なんかちょっとマシになった感じしませんか。マシになったような音もなくなりましたし、あと調整できるところってないかな。やっぱりピンチローラーかな。ちょっと気になるのが、ね、LR っていうマークがつくはずなんですよ、ステレオの場合。それがこれつかないとモノラルっていう意味合いになっていて、やっぱり音声もちゃんと認識できてないんですよね。でトラッキングでじゃあ調整して、そのステレオが出るラインがあるかというと、ずっと今トラッキングを回し調整しているんですけど、全然出る位置がない状況なんですね。ただまあトラッキングで調整
して、これが今ちょっと画がマシになってきてるような気もしますが、いい位置がない状態ですね。ピンチローラーだけで治んのかな。ちょっとこの辺も磨いて、回転軸と、ぶつかった時に多分滑らないかなっていうちょっと懸念があるので、やっぱゴミがいっぱいついていて、ちょっとそこも綺麗にパーツクリーナーで一回落としていくかなと思います。こんな感じですね。めっちゃめちゃ汚いですねこれ。ダメですね。やっぱりね、このピンチローラーが真ん中の部分が非常にですね、へこんでて、あの摩耗が激しいのかなっていうところなんですね。だから一回仮にこのテープを巻いた時に、なんとなくのその改善しないかっていうのをちょっとこれテープ貼ってちょっと一回見ようかなと思います。ダメですね。早送りしたらここ出てるんですよね。でも再生するとなくなる。こちらですね、後ろを直でアクセスできるようになっていて、これですね、後ろ開けるとちょっとどんな感じかっていうのをちょっと見てみたろうかなと思います。ついでなんで開けてみます。あ、出ました。こんな感じになってますね。あー、ここは至ってですね、うん、やっぱりゴムベルトはなくてギアで構成されている感じになってます。とはいえですね、このギアの位相が崩れるとえらいことになりそうだなっていう感じはですね、ひしひしとここから伝わってきますね。非常に綺麗な状態を、これ20年以上経ってるんですが保ててるのかなと思いますね。こちらの方はだから埃は本当にない感じですね。うん、いい感じになります。こんな具合でそんなにですね、たわみとかはないかなと。まあちょっとたわんでるような気もしますけど、少々のたわみではこれは大丈夫かなというところですね。さすがゴムベルトを使っていない、機構だと思いますね。これだとやっぱりなかなか潰れないんでしょうね。ギアが故障したからって言ってこのギアを取って直せんのかなっていうのは本当に難しいところだと思うんですね。このギアの初期位置とかそういうのを考えるとちょっと楽しませていただきましたね。ちょっと最近ですね、本当に買うもん買うもんうまくいかなくて、まあうまくいくわけがないんですけど、なんか単純な故障っていうのが最近減ったような気がします。なのでまあ素人がなかなかですね、買って得するっていうのが今年に入って激減しています。どうしようかなっていうところなんですけど、ちょっとこの大きなですね、このデッキは使えるとなると非常に便利な、まあ多少大きくても全然平気なんですけど、使えないとなると本当に大きなゴミになってしまうんで、まあ交換部品も使えるわけでもないですし、ちょっと非常に今辛い状況です。ということでですね、こちらいろいろテストしたんですが、まあ、こんな感じでですね、綺麗に映るようにはなりませんでしたね。まあおそらくヘッドの摩耗なのか、まあまだちょっとピンチローラー変えてないんですけど、ピンチローラーのせいなのか、まあちょっとその辺ですね、はっきりわからないんですけど、まあ、ピンチローラーの問題であればテープ貼ったら若干改善されるかなと思うんですけど、まあ、改善されず、音声とかも普通に出てますし、映像も一応出てるので、もう値札に書いてあった状況とはちょっと違うなというところで、その辺はですね、まあ、改善できてるのかなとは思うんですけど、ですね、綺麗に映るっていうのがゴールになるので、まあ、それがちょっと、できない感じですね。まあまあ、そんな感じでですね、まあ、こちら1000円で購入したデッキなんですけど、まあうまくいかなかったということで、我が家のですね、状況を見ていただくとですね、
まあ、ちょっと非常に非常にこれはあんまりお見せしたくないんですけど、もうすごい状況で、まあ、ここも、まあ、2号部屋っていう位置づけになるんですけど、1号部屋はもう完全に埋まってまして、で2号部屋になってると。で 2号部屋のちょっと隙間で、今作業しているような状況でして、まあ、どんどん入っていかないといけないというちょっと問題もあるので、うん、まあ、一旦ですね、こちらこんな感じで、まあ、動画にしておいて、ちょっと皆さんにもいろいろ意見お伺いしたいなと思ってます。まあ、おそらく何もテストしてないやないっけとお叱り受けるかなと思うんですけど、まあ、とはいえですね、まあ、簡単に治る方法がまずないのかっていうところをですね、まあ、いろいろ皆さんの意見もいろいろ参考にさせていただいて、まあ、次回ですね、できるものであればまたやっていきたいなと思います。まあ、それまではちょっと在庫としては、置いておきたいなっていうところなんですけど、うん。まあ、一旦ちょっと今回はですね、これでクローズさせようかなと思いますので、なんかこうちゃうかみたいなものがあれば、もうほんとちょっとした情報でもいいんですけど、いただけるとありがたいです。もう多分もう難しいよと。いう意見がもう、大多数であれば、こちらの方ですね、手放すこともちょっと考えていこうかなと思うんですけど、まあ、それか部品取りとして、まあ、一部ですね、使えそうなところを置いとくか、まあ、ちょっとその辺を考えたいと思います。なので、まあ、一旦ここでちょっと動画の方はですね、終わらせていただきますので、ぜひですね、あれば教えていただきたいなと思います。まあ、本日はまあこんな感じで、また中途半端な動画となってしまいましたが、また次回ですね、やっていきたいと思います。コンポの方もたくさんあるので、ちょっとそれを毎回言ってるかと思うんですけど、コンポの方もまたやっていきますので、よろしくお願いいたします。はい、本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。ガオが生まれた、ベリベリベリガオガオガオー。